今日はリンゴの存在感を表現してみます。まず丸でリンゴのシルエットを作ります。ここがハイライト、そしてそこを囲むようにしてリンゴの固有の明度です。右下の方が日陰になりますので、このくらいの暗さです。枝の左側が日陰です。リンゴの光と影が分かったところで塗ってみましょう。ここがリンゴ全体の日なたになります。日陰の面は赤の固有色の暗くて冷たい色、クリムソンレイキとウロトナバリの混色でこのパターンですね。まずフラット縫いします。反射の周囲の明るさをこのように絵の具を取って作ります。同じく枝の明るさも取ってみましょう。枝を描いたらリンゴの出来上がりです。